産業道路から川口駅方面向かって冠水ありです。どうぞ。うわずっと冠水しちゃってますね。川口陸橋から千秋通りに向かって約30センチの浸水あり、並木など川口駅方面に向かっての冠水あり、川口通りから21時43分。これ川になっちゃった。これかなり深いよね。これは冠水です。本当30センチなんじゃない？ね、あるよね、そんなのね。これはひどいひどい。幸い町だね。幸い町。あ、これ川だこれ。3丁目。冠水すごいよね。すごいよね。
全くルアーマンでさえもいないですもん。軽いもん。ほら餌食われてる様子でさえないですよ。ほらね、まるっきりでしょ。綺麗についてるんですよ。タモいります？ちょっと待ってね、タモ。60はありそうだね。いや。結構いいことじゃないですか。ごめん。